区のミョンドンで見つけた巨大マカロンを食べたいと思います。なんかミョンドンにあるゴールドっていうお店のデワンマカロン、まあ巨大のことですね。めっちゃでっかいです。普通サイズがこんぐらいなんですよ。で、これはね、今韓国のコンビニで売られてるクレヨンしんちゃんシリーズでシールも入ったビッグマカロン、これもでっかいけどさ、これ以上にでっかいから動画じゃ伝わりにくいかもしれないのが悲しい。ちなみにここね、ケーキもめちゃくちゃ美味しそうだった。私ね、モンブラン大好きで、もうモンブランだけ買って家で食べたけど、めっちゃ美味しかったです。ということで、もう開けてますが、今日はね、ちょっと紅茶と飲もうかなって、これオリブヤングでね、よく買う、ドミンゴの、蜂蜜カモミールティーです。クルって蜂蜜のことで、クルカモミール？なんかカモミール以外にも蜂蜜系のカモミールとか、アールグレイとか、いろんな種類あります、これ。こうもう入れるだけお湯に。一緒一緒一緒。置いておきまーす。ちなみにお値段これね、1個5800円、約580円します。で、合計が25,729ウォン。約まあ2500円ぐらいですね。ちなみにビッグマカロンはね、2200ウォン、約220円です。ソルティキャラメル、アンバター、チーズ、ストロベリー、ピスタチオですね。はい、じゃあこれ食べていきます。いただきます。ストロベリーからいっちゃう？特に意味はないけど。うわ、でっかい。やっぱでっかい。こんなのだよね。手で持った方が分かりやすいよね。こんぐらい。ちょっと顔と隠しようか。ほら、絶対でっかいよね、これ。こんなのだよ。幸せすぎる。食べるよ。おいしい。ホワイトチョコだ、これ。なんかめっちゃ濃厚。ホワイトチョコっぽいクリームだ。おいしい。ちょっとね、カスタードっぽいクリーム。これ、ストロベリーだけ、中がね、黄色いクリームと白いクリーム2種類あったんですよ。私、黄色い方選んだけど、やっぱこれね、多分黄色カスタードだ。間に長者も挟まってた。切ったらよかったかな。どうしよう、ちょっとお見せしようか。簡単に切っちゃおう、この食べた分。よいしょ。あー、でもいちごの部分がほとんどなくなりかけてる。もっとたっぷり入ってました、真ん中の方は。めっちゃ美味しい。こだわってる、いちごジャム。あ、もう超甘酸っぱい。おいしい。間のいちごジャムがいい感じ。もうこれカモミールいけるかな。あ、おいしい。クルハカモミール、蜂蜜のね、カモミールだから甘いです。なんかハニーの香りがめっちゃいい。めちゃくちゃ美味しいんだけど、ちょっとね、あっさりそうな。このピスタチオいってみようか。上にもピスタチオかかってまして、ほら、間にピスタチオの粒が、中もね、緑のクリームだからピスタチオクリームっぽい。中普通にシンプルにピスタチオクリーム、おいしい。てか濃い。なんか周りのピスタチオがまたザクザクいい顔。なんかピスタチオの味が強めでね、美味しい。なんかまずクリーム量がすごい。間なんかそんなに入ってないように見えるけどね。もうあっという間だよ。これ一瞬でなくなるな、多分。やっぱクレヨンしんちゃん用意してよかったかも。美味しい。やっぱモンブラン美味しかったもんな。そりゃ美味しいわ、こっちも。ファングンチーズいってみようか。チーズ。上にプレッツェル乗ってます。真ん中が硬いチーズ。クリーム？めっちゃチェダーの味。美味しい。硬めが美味しいんだと思う、これ。もう溶いてる。
き。あんバター行こうか。そうそう、あんバター、うわすごいよこれ。あんことバターが本当に、バター結構分厚いんですよ。であんこもね意外とたっぷり入ってます。うん、あんバター美味しい。結構甘さ控えめなあんこかも。バター溶ける。そもそもね、マカロン生地が美味しいからね。ラスト、ピスタチオ。もうピスタチオだ。じゃあソルティキャラメル。うわ、実はさ、ソルティ系のやつ大好きなんだね。ソルティキャラメルって何の味でもあるじゃん。ちょっと仕事の電話が来ちゃった。うわ、いい感じにちょっと苦味のあるキャラメル、真ん中が。塩がまた加わってるの美味しい。でもそこまで塩が強くないし、ソルティキャラメルかも。いい感じのちょい塩加減かな、うん、これすごい好き。しかもさ、私の大好きなこの半魚丼色だ。マジで一緒。ほら同化しちゃうもん。この塩キャラメル美味しいな。よかった。真ん中はバタークリームみたいなキャラメルなんだけど、上のかかってるこの部分、このなんかパラパラ、これが塩なんだ。あ、これ最後、これね、クレヨンしんちゃんの、これほら、チョコビのワニヤマさんが乗ってる、これ2種類、チョコビビッグチョコマカロンと、タイギマカロン、イチゴマカロンの2種類です。私ね、これチョコの方食べたことあるんだよね。これ実はね、シールがついてて買ったけど、意外とね、マカロンも美味しかった。でね、マカロン結構ビッグサイズなんですよ。わー、やっぱり砕けてる。途中ね、持って帰る途中にね、こうやって、タッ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 って急いでたから、ぶっ飛ばしちゃってね、壁にバンバンとか言って落ちる。なんで本当に。いやでもこのさ、でっかいサイズで220円って安くないですか。食べたことのあるチョコからいってみようか。ちなみに下にシールが入ってます。これもでも結構ビッグだからね、言ったら これぐらいあるよ。ほら普通よりは全然でかい。さっきのがでっかすぎてさ。うん、全然違うわ。こっちの方がさっくりしてる。あ、こっちはこっちで美味しい。ね、これ美味しいよね、このまま食べたけど。結構甘め。中のね、チョコがすごいたっぷり。若干トゥンカロンっぽいもん。太っちょマカロンみたいな。生地も、中のクリームも全然違う。なんかさっきのはザクザクみたいな生地だったけど、こっちはさっくりって感じ。で、中は、向こうはバタークリームで、こっちは完全に濃厚チョコクリームみたいな。うん、どっちが美味しいとかじゃない。もうどっちも美味しいし、なんかちょっと種類系統が違う。いちごいってみようか。いちごはまだ食べてないからね、これ。うん、こっちはバタークリームじゃないからすぐ溶ける。てかめっちゃいちご、おいしい。うん、真ん中いちごジャム入ってた。これも、あ、もう出てる。ほら、でも溶けかけてる。うん、溶けてる。ごめんなさい、ちょっと後ろから見せるけど、これいちごジャムかと思った。生チョコだ。なんかガナッシュっぽいチョコ。おいしい。うん、いちごガナッシュだ。これおいしい。いやほんとさ、コンビニバカにできないよ。めちゃくちゃおいしい。なんかカフェのさ、いいとこのやつ食べた後にさ、コンビニのやつかと思ったけど、全然。せやからさ、最近コンビニのさ、マカロンもすごい美味しいんだよ。まあでも、カフェのやつの方が、やっぱり専門店のやつの方が、
おしゃれだよね、味が。ていうかこだわってるというか、まあ、バタークリームなのもまたいいのかな。私前開けた時どんなのあったっけ。なんかね、ちょっとね、ネネちゃんのウサギとか当たらなかったかな。今回はさ、ほらもう当たりだよ完全に。しんちゃんが、2つともしんちゃんがいいね。ネネちゃんのウサギって時はさ、ガーンって感じだよね。ほらもうこんな顔になるわ。じゃあ今日もとっても美味しかったです。ごちそうさまでした。今日は韓国のミョンドンで見つけた、巨大マカロン。ちょっと先に浸しておけばよかったな。これ味が出るのにちょっと時間がかかるよね。まあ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 、でもって言ってもあっという間だと思うんで、はい、こんな感じでちょっと